ないですか？でも思い浮かぶしない人っていますか？います。あの人に言われたら嫌だなっていう。いますよね。じゃああれですよね。いやあれとはい。今回はですね、大御所の方から YouTube のコラボを出ししてもらい、それを一番嫌がった人に、その方とのコラボ動画をアップしてもらうという水曜のダウンタウンおなじみのコントドッキリスタイルで検証してきました。仕掛け人は誰なんですか？それ勝者なき戦いが今から見られるわけで、全く勝者いないです。こちら。しんどい先輩芸人から YouTube でコラボしたいと言われた時の断り方、むずい説を検証ということで、今回コラボを